牧野原市長、西原茂樹のチキンチャンネル。はい、こんばんは。今日は若いな。はい、いいですね。いいです。何がいいの？あ、何、若いのいいな。はい、行きましょう。ちょっと鏡見て思ったから何のこっちゃ。あ、もういいです。一人で冒頭から飛ばさないでよ。はい、今日のスペシャルゲストをご紹介します。牧野原市駅伝代表チームの、前の宇田達樹さん。はい、どうも。はい、隣が川森大成くん。はい、こんばんは。後ろが、大井風和さん。はい、こんばんは。松坂しおりさん。はい、どうも。はい、いらっしゃいませ。あとでゆっくりお話伺います。よろしくお願いします。市長、下もあれでしたけど、うん、選挙始まりましたね。そうね、この暮れの忙しい時期にね、選挙なんかやってる時かよって思いますね。ちょっとなんか乗らないんですけど。そうそう、あのね、アベノミクスってね、安倍さんがアベノミクスってやって3本の矢で、1本目は、ね、お金じゃーんってやって、あの金融を、ね、動かして、2つ目が、まあ、補助金とかあの公共事業をたくさんやってね、はい、で3つ目の矢っていうのが規制緩和をして、その経済をね、もう地方まで良くするって言って解散するその日にね、はい、町人仕事創生法案っていうのを可決して終わったんです。で本当はね、石破さんって方が、石破さんって大臣がその担当で地方を元気にする。でなぜかっていうとね、アベノミクスでね、景気良くなったと、まあ、こうみんなはよく分かんないな。東京とかね、それから大企業はすごく景気いいの。ところがその景気の良さがね、この地方都市とか中小企業とかから、今俺円安になっちゃったから物上がってるでしょ、すごく、はい、弱者ね、お金ない人にとってね非常に厳しくて、だからこんな時にね解散してねやってるし暇ないんだ、うん、本当は。だけど安倍さんとすれば、うん、まあ、これからその消費税まあ伸ばすってことも含めてね、あの私でもう一回やっていいですかってことを国民に問うということなんで、まあ、これ今日の新聞見ててもね、まあ、どうも自民党で今のまま行くっていうことだから、だったらもう終わったら早速すぐにでもとにかく、地方が元気になって活性化する、あの法案はできたんですよ。それはそのさっき言ったね、町人仕事って、町人仕事じゃなくてね、町とね人とね仕事、地方が元気になる法案作って、それから補助金を出すようなやつ2つ法案通ったんですよ。でももう一つの法案を、まあ、何かというとね、これ、あの選挙明けの通常国会にできてくるのが、はい、特区法の改正っていうの、特区法って言って、でそれ何かというとね、はい、全国の1800いくつある地方自治体、例えば牧之原市で一箇所、ね、例えば農地はもう今まで言ったでしょ、農地は絶対農地権を書かないとかね、はい、そういうこともその順番じゃそうだ、あの決まりはそうだけど、うん、でも地域の人たちの生活とか経済とか働き場所、うん、それを考えたら、例えば牧之原市でいくと、ほら下の方は津波が来るとか言って、はい、ね、うちがどんどん移転していく、うん、移転していくときに高台にうち建てたいと思っても、いやそこ農地ですからダメですよ、ちょっとじゃあどこ行くかって、菊川とか島田とかあっち行っちゃう、うん、だからその今高台のところでこれから上行った時に住める、あるいは今矢崎さんとかなんかがあるその牧之原台地周辺、それから富士山静岡空港がある、この空港の周辺にまあ新幹線の駅を作るからね、そうするとこことここって大体近いんですよ、うん、牧之原インターから富士山静岡空港までの周辺の地域について経済と雇用とそれから働き場、そういうものがあるようなところを今牧之原市は作ろうと計画した。でこれがネックは何だったかというと農地法だった。でこれもね、あの特例認めましょうよっていうのを国が作るから、それ乗って一気にやりたいと思いますん で地元の、ね、農家の皆さんとも、お茶が悪いんだ、儲からないんだ、お茶でもちろん儲かってれば我々はお茶どんどんやっていいんだけど、農家の皆さんも土地あってお茶やっても全然儲からなくて、もう あのやっていけないと、だったら一部のところについてそういうことをしていこうということを大体決めてくれたから、我々もそれ一生懸命やっていこうっていうのが、それがね一つ、これからまた法案が通る、そう、うん、通るから、それに合わせてね、うん、あの国の動きに合わせて、われわれも地方頑張っていくということですんで、まあ、皆さん、とにかく選挙行ってください、あの一票入れないとね、何も始まらない、うん、あのどこの政党とかね、あんまりこうちょっとあんまり公共の電波って言っちゃうとね、うん、公共の電波でもないんだけど、そのくらいにしておきます。はい、わ、はいはい、かりました、ね、じゃあ、選挙期間中ですので、よろしくお願いします。はい、もうそろそろ年の瀬ですけど、まあ、あと1回。
もう一回年内にある、ね、重大ニュースは、はい、その時重大ニュース発表します。はい、なんかあれ、うん、いいですかそれで。あ、はい、あなんかこう盛り上がって、そうそうそう、あのね、いろいろもう今年ね、重大ニュースあれだけど、うん、今年みんな頑張ってるのよ。頑張ってるの、ね、何が頑張ってるかって、うん、この間加藤桃子ちゃんって知ってる？知らない。将棋の加藤桃子、理工杯とマイナビ杯両方2冠の女王なのね。それがどこの出身かというと、細江、あと細江か、はい、細江小学校先輩だよ、ね、その彼女が今2冠なのね、20歳、今年来年の成人式に牧之原市へ来る、牧之原市の成人式に出る。すごいよ。で、しかもできたら来年の対局を牧之原でやろうと思ってね、今計画してる。加藤桃子さんって牧之原全国一の 女流棋士の2冠を持ってる、その人が地元の出身。すごいでしょ。すごい、結構すごいんですよ ね、いろいろ結構すごいんです。結構すごい、うん、お父さんは明星でね、将棋の先生やったんだけど ね、 そ う、 ね、そうそう、まあそういったことで将棋で頑張ってるでしょ、うん、それから、ね、萩間小学校、この中にいないか、いたっけな、去年はな、萩間小学校で足速いのかな、の野賀本敦子さん、うん、彼女ね、あれだもんな。で、萩間小学校がね、実は、今年ね、文部科学大臣賞と、それから、あ、環境大臣賞と、うん、文部科学大臣賞って何かっていうとね、歯磨きをみんな一生懸命やってね、虫歯なくしちゃったっていうのでね、学校全体で、学校全体で、うん、歯こう赤くなるのあるでしょ、赤くなる、はいはい、ここになんだか汚れがついてる、うん、そういうのを一生懸命やってね、それで文部科学大臣賞もらった。それから花壇もね、あそこみんな学校やってるよね、学校花壇で、学校花壇が萩間小学校すごいってことで、それももらっちゃった、あの文部科学大、それはね、環境大臣賞。他の学校ね、川崎小学校とか細江小学校もみんなね、みんな頑張ってほしいね。それからね、それからのぞみってお茶あるでしょ、はいはい、のぞみのお茶が、始めても7、8年経つんだけど、うん、これがね、きちっとほら窒素とかアミノ酸を測って出すとか、うん、あるいは販売の戦略がのぞみガール、来てもらったね、うん、のぞみガールを使うとかっていうことで、うん、日本第44回日本農業賞の静岡県代表で今全国行って、うん、うまくいけば全国のそのトップな、その NHK がスポンサーだから、 NHK でかなりやるんだよ。すごいでしょ、どんどん流れますよね、うん、そしたらね、そうそう、それとね、お茶でね、お茶がらびで J 杯菜の清掃年譜が県大会で1位、うんうん、東海北陸大会で1位になって、うん、今度全国大会、うん、何がテーマで発表したかっていうと、うん、ティーヒーロー選手権ってやつ。あ、みんな出たことあるよね、ティーヒーロー選手権、多分やったでしょ、あの学校でお茶を飲んだり嗅いだりなんかして テストやみんなやったよね。で、キングオブチャンピオンで行ったことある、なんかあの代表で、ちょっとないです、ね、資料ないですか、多分代表でね、川崎でも細江でもね、みんな代表が資料館でね、やってる。それもすごいってことで表彰された。大したもんでしょ。すごいですね。だからね、重大ニュースね、若者中心にかなりいいの出しますよ。その時に、ね、はい、その時にさあ持ってきたぞ。その時に今年の重大ニュースってこれだ。行きたいと思うんですよね。はい、うん、はい、じゃあなんかプレッシャーのかかる振りに入りましたけれど、今年のあれはいつですか。ここですね。12月6日。うん、明日ね、うん、明日の夜前夜祭があって、明後日の、うん、土曜日10時、ドーンで県庁の前から走ってくるね。へ、うん、どなたが出るんですか、初回を。ちょっと紹介してください。うん、そうです、この市長対抗駅伝は全部で11区間あるんですけど、うん、この第7区が中学生男子の区間となっておりまして、うん、その区間はこの横にいる川森大勢が走ることになってます。あんたどうなんだよ。あ、僕はちょっと実力不足で。そうか、我慢か、補欠か。あ、うん、じゃああと、うん、あんた走るチャンスは急に熱出て風邪ひいた時だな。そうですそうならんようにな。そしてその次の区間、うん、第8区が中学生女子の区間になってるんですけど、うん、その区間はこの松坂しおりが走ることになっております。うん、何人走るんですか、中学生高校生だっけ。あ、違いますね、あのね、ドーンって言って1区間走るのね、高校女子、うん、それから2区間小学生だな、2区が小学生、2区が男子、から3区は小学生女子か。あ、そうか、小中高、うん、大もローはないけど一番年いってるの40歳ぐらいか、45歳、うん、全員でじゃあ
じゃあゴールを目指すんですね。いろんな年代、はい、去年頑張ったんですよね。去年、うん、去年頑張ったんだな。そうですね、去年何位だっけ。去年は13位。何分、さっき話したじゃん。2時間21分ね。そう、うん、2時間21分で去年13位、うん、それでもう、 こう大拍手だとね。今までもうあれ、その前17位とか20何位とかってね、一番ビリになったことあるもんね昔。そうですね。そうでね、5つ上がるとね関東賞かなんかもらえるんだよ、うん、落ちといて上がるとね、こんなことばっかやってたんだけどもうそれは許されないから。そうですね。さあ今度は狙いは何だ、あさっての大会で目標。目標は、うん、さっき言ったぞこれ、時間17分台で何位だ。でそうです、10位以内。すごいよこれはね。これはね、あの言っちゃって彼ら言わされてるからあの、うん、ね、あの行かなくてね、こうならないって、もう本当10位以内になったらすごいな。すごいことですよ。だから今度のさ、そうしたらその時に今年の重大ニュースってバーンって出ますね。そう出る。もうね、大体ここで言ったら当たるよ。あ、当たるって言うんじゃないか実現できるね、うんうん、へえ、頑張ってください。一言ずつ、うん、あの抱負あれ、ね、言ってもらって、決意表明、そうそう、うん、言っとこう。はい、一人ずつ。今回は正選手になれませんでしたが、来年再来年には必ず実力をつけて高校生区間で、走りたいと思います。よし頑張れ。はい、頑張ってください。はい、どうぞ。僕は初めてのレースなんで緊張もしますが、まあ、一つでも順位を上げれればと思い頑張ります。はい、頑張ってください。川森君はね、バスケットからね、あのこっちに転身、あ、転身はしてないんだな。バスケットはバスケットでやるんだな。はい、はい、へー、頑張ってください。はい、じゃあこちらか。補欠になっちゃったけど精一杯サポートできるように頑張りたいです。はい、頑張ってください。負けは順位が一つでも上がるように自分自身区間5位内を目指して頑張りたい。区間5位か。あ、頑張ってください。区間何位。区間5位内。あ、そうか、区間5位内だと俺5位になっちゃうじゃんみんな区間5位狙ってったらね、5位じゃんな。誰か、だから17位の人もいるわけね。いや、そうだな。あ、目標がね、実際はどうか分かんないけどね。はい、決まりました。あ、10位以内、はい、10位以内の2時間、17分。はい、はい、じゃあ次回、重大ニュースの時に、はい、楽しみに。あの、応援できる方はね、ぜひ行っていただきたいね。あの、多分天気、寒いですけどね、うん、天気から、あ、土曜日の10時、県庁前、ドーンで。ゴールは、あー、草薙の運動場ね、あそこへゴールしますんで、うん、はい、12時17分に行ってくれればちょうど入ってくる、うん、あ、そうですね、はい、2時間ぐらいはい、ありがとうございます。では、他のイベントも案内します。はい、紹介します。今やっているイベントです。懐かしの写真展、この間も紹介しましたが、うん、いいよ、これもう3回私見に行った。すごくね、見出がある。あの、 何が面白いかというとね、今とそれから昭和40年代とそれから昭和の初めとかね、はい、ビフォーアフターだけじゃなくて、なんていうの、ビフォービフォービフォーアフターっていうか、もう3種類あるの、3世代、うん、ぜひね、また見て、はい、ね、あ、終わっちゃうわ、7日まで、はい、はい、あと、議会、議会が始まりました、市議会が始まってまして、次はね、9日あ、議案の質疑、火曜日ですね、来週の。それから11日、12日が一般質問。最初の日が5人、次の日が3人。今、選挙中だからね。いつももっと多いんだけどね。うん、今回は5人、3人で、質問あります。市長がとか部長が質問に対して答えます。で、最終日が19日です。見栄えするのは11日と12日は、多分午前中までだと思いますが、ぜひおいでください。これ一般質問、先に質問を出すんですか。そう、もう質問来てるから、うん、今どう答えようのかって部長さんち考えてる。なるほど、うん、はい、ありがとうございます。あと、12月20日と21日にイルミネーションの前で写真をきれいに撮る講習会かな、おをやります。写真をきれいに撮る、そう、多分こうやって家族、あー、バッグと子供、家族、モデルさんが来るってわけじゃなくて、あ、じゃない、自分がモデルになるのかな、そう、
カメラマンの方に、ね、教えてもらいながら、はい、綺麗に写真撮る方法、はい、お伺いしてください。はい、ありがとうございます。あと、空港で12月のイベントいろいろやっています。うん、空港はたくさんあるよね。頑張ってますよ空港ね、はい、ええ、という感じです。あ、ちょうど時間になりました、うん、寒い日がね続いてるからね。なんか昨日でか喉が痛いとかね、うん、人増えてくるから本当に明日明後日2日間ね、外出て風邪ひかないように、はい、それからね、それだけだよね。健康に注意してやってください。はい、楽しみだな。期待してるよ。皆さんもぜひ応援してください。はい、SBS テレビでね、ラジオでやりますので、はい、ぜひ見ていただきたいというふうに思います。はい、では今日はこの辺で終わりたいと思います。また次回お願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。手を振ろうか。